ってことは普通どっちやるかって言ったら、はい、毎年出るの品質英語帳簿の方を進めるんですよ、インプットを。である程度もう読めるよっていう状況だったらやっておきたいのがいいと思うんですよ。あーなるほど、うん、そっちの方が演習量詰めますもんね。そう武田塾チャンネル。もう12月か、年末か、うん、ね、最後の追い込みの時間ですね。もう、はい、みんな焦ってますね、うん、はい、だからもね、最後だからこそ後悔ないようにね、はい、しっかりやりきって、はい、もう完全燃焼して受験を終わらせてほしいですよね。そうですね、僕もここから逆転したんで、うん、まだみんな諦めないよ、はい、そうですね、はい、ぜひ。でもしね、最後何やるか悩んでるようであれば、うん、ぜひ相談してもらえればと思いますので、はい、そんな受験生の相談に答えるこの番組は、はい、受験相談 SOS。小林先生、はい、今回の質問は何ですか？今回の質問はですね、うん、法政大学志望で T 認定を受けるつもりですと、うんうん、はい、で英語長文で最近ハイパーのレベル2が終わったのですが、うん、次にやっておきたい語訳か品質英語長文に入るか、うんうん、どちらを行こうかと迷っていますと、うんうん、よりおすすめな方を教えてくださいと、うん、でまたレベル的にはそのどちらかを終わらせたら過去問に入っても大丈夫でしょうかという質問が来てます、うん、なるほど、うん、法政か、うん、まあ、まずこの2冊に関しては2通りの目線があって、役割的な目線とレベル的な目線があるんですけど、役割って意味だったら品質英語長文なんですよ。でレベルって意味だとやっておきたいなんですよ。なるほどなるほど。簡単に言うと、はい、品質英語長文は長文の中でインプット向きというか解説が詳しくて、まあ、長結構むずい文章も載ってて、難しいですよね、うん、あのやり込む系の教材で、はい、やっておきたいは、まあ、品質と比べると、まあ、そこそこ難易度はそこまで高くはない、うん、けど解説はやっぱそこまで詳しくなくて、どっちかっていうと演習向けアウトプット向けの教材っていう感じなんですよね。インプット向けとアウトプット向けって感じなんですね、うん、そうなんですよ、うん、ってことは普通どっちやるかって言ったら、はい、毎年出るのは品質英語帳簿の方を進めるんですよ、インプットを。で、あ、まあ、アウトプット過去までやりゃいいじゃんって。そうですね、うん、ただですね、はい、ただ過去問に入っていてある程度も読めるよって状況だったらやっておきたいのがいいと思うんですよ。ああなるほど、うん、そっちの方が演習量詰めますもんね。そうだから方針としてはまず法政の過去問解いてみる。まず過去問解いてみて、割といけそうだなってなったらやっておきたい500を終わらして、その後本格的に過去問やる。なるほどなるほど、うんうん、で、いやきついなってなったらとりあえず毎年出るやって、読み方になって、まあ、ちょっと下手すら法政より難しいの出てるけど、まあ、気合でなんとか一回やって、その後法政の過去問に入るっていうやり方がいいんじゃないかなと思います。うん、なるほど、うん、なのでまずは過去問やって自分がどっち向きなのか、今どういうレベルなのかっていうのを把握するということですね。そう、であとは法政は結構過去問のやり込みが大事な。そうですよね、うん、法政マーチの中で入りやすいとは言われてますけど、過去問やってないときついですよね。すごい癖があるんで、はい、だから過去問やり込む時間がやっぱ結構いるんですよね、うんうん、なので早いとこ過去問入って、あ、こんなこと聞いてくるのとか、うん、こういう感じなのねっていうのを見た方がいいと思うんで、はい、最優先は過去問です、今の時点だと、うん、解けなかったとしても過去問で経験してどっちが自分によりいるか、さっきの特徴、2つの特徴を言ったんで、はい、それで自分が今の状況だったらどっちが必要かなという形ですね、うん、だからまあこの2つで悩むとき基本的には自分が推奨するのは毎年出るの方を推奨します。今はその時間がないからどっちかしかできなくてそのっていう状況だったら実力に応じてはこういう選択することもあるけど、基本的には毎年出るのを勧めます。なるほど、はい、なのでそんな感じで選んでみてもらいたいと思います。はい、はい、で今回の質問は以上です。はい、武田塾では全国の校舎で受験相談受け付けております。お申し込みこちらから最寄りの校舎探してみてください。そしてですね、私中森が、宿題の、ペース管理をして、生放送でその、結果を読み上げる、スタジオコース、毎週火曜日やっております。詳細こちらからよかったら見てみてください。そして、武田塾チャンネルですね、チャンネル登録募集しております。よかったら、登録をお願いします。